竹山生ダメラジオのポッドキャスティングです。さあ、今週はですね、中野の某広場から雨の中、悩み相談をするという形で生放送を今終えました。ポッドキャスティングもいつものように生放送の後に収録してますんで、ということはこの雨の中でやるということになりまして、もう午前4時過ぎ、梅雨前線が関東の、空を埋め尽くす中今からやりたいと思います。さあ、今週のポッドキャスティングはですね、ちょっと生放送がいろんな悩みを真剣に答えるということをやったんですが、どうやったんかな、やっぱりちょっと難しいよね。なかなかそうやって人の悩みに答えるというのは、やっぱ俺自身がそんな人間じゃないっていうのもあったりとかするんで、そういうことを考えるとやっぱり宮脇浩さんとかさ、瀬戸内寂聴さんとかさ、立派な人よね。だって人の悩みを解決策生んでくれるやん。やっぱああいう人間ってのは立派やなと思いますよ。瀬戸内寂聴さんに限っては笑ったり泣かしたりするからねそういう人間にいつかなりたいですということで、メールがね、みんなガンガン送ってくれてて、ちょっと読み切れないのがあるんで、今日読み切れなかった分をちょっとポッドキャストでね読みたいんですけども、これまだね岡村さんとスタジオちょっとつながってるみたいなんで、岡村さん呼んでみましょう。はい、岡村です。もしもし、はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございます。ちょっとポッドキャスティングのもありますんで、はい、よろしくお願いします。メール読んでください。お願いします、はい、もうかなりたくさんメール届いていて、本当に一部しかご紹介できないのが申し訳ないんですが。あ、本当。はい、感想のメールをいくつかご紹介します。おいおい。まずは仙台市のラジオネームピンクエレファントさんからです。おい、竹山さん見直しましたよ。下ネタが割と平気な私でさえ耳を塞ぎたくなった先週の放送とは大違いじゃないですか。何、うん、ですかこの高尚なラジオは。あなたは本当にあの竹山さんですか。うん、竹山さんの言葉を聞いてなぜかわからないけど涙がポロポロ出てきました私も中島さんの復帰を一日も早く願う一人です。大雨の中かご苦労様でした。風邪ひかないように気をつけてくださいね。うん、はい、そうですね、まあ、そういうなんかなんつうか涙が出ましたみたいなメールをもらってますけども、僕は何度も言いますけどね、そんなね大した人間じゃないんですよ。本当にエロいし金儲けしてえなとかね、そういうことばっか考えてます。夏になると、あ、仕事なんかすかサボって海水浴行きたいなと思ってるし、今この時期もね、もうちょっと仕事とか中止になんねえかなとか、あとね、すげえモテて本当にハレムの中に俺ポツンと 入らないかなとか、そんなことばっかり考えてるね、人間ですから、そんな大した人間じゃないんです。まあまあ、なんかでもラジオという形でね、映像は見れませんけど、この声という形だけで何か伝わればいいんじゃないかなと思います。それはなぜかというと、俺が昔学生時代に、俺も結構なラジオっ子でラジオ聞いてると、やっぱりそういうことが一番嬉しかったというのがあるんで、いつか俺もじゃあラジオやれるようになったら、こういうこともまあ1回2回はやってみようかなと思ったことをただやっただけです。ただ俺のことをそんな信頼してもらったら、ちょっと迷惑なのもあるからなそれは困る面もあるんで、あんまりそんなすげえできたやつやなって思われたらちょっと困るかな。先週はね、なんていうかな、先週の放送は先週の放送で俺はすごくね良かったと思います。あれがもしかしたら真の俺かもしれないということです。はい、じゃあもう一ついきますか。はい、続いては22歳男大学生です。うん、竹山さん、雨の中大変だと思うけどすごくいい番組やってますね。正直感動してます。僕はバイトが続かない悪い癖があります。うん、明日家庭教師のバイトのあの子にどう教えたらいいのか不安で逃げたくてしょうがありません。うん、胃が痛くて眠れません。うん、でもダメだったらダメでいい、大したことじゃない、頑張ってみます、おやすみなさい。うん、なるほど。まあでもそれがね一番いいんじゃないでしょうか。みんなね、俺もそうやけどね、全員もねそんな完璧な人間なんておらんのやから、嫌やったらやめればいいし、一生懸命頑張ってもダメな時はあるんやから、もっと楽な気持ちで生きた方がいいんじゃないでしょうか。そう思います。みんな雨の中ご苦労様っていうね、メールをいっぱいもらってますが、本当にねご苦労様です。本当に俺よりもね、何よりもね、みんなにはね全然聞こえないし見えもしないと思うんですけども、スタッフさんがね一番大変なんですよ。俺はまだね言ってもタレントなのね、雨の中でも多少優遇されてんのよ。カッパもらったりねしてますけど、もう本当に周りの人ねびしょびしょですよでこの人たち多分このまま電車乗って帰るんですよ本当にご苦労様です皆さん、僕以上に。
はい、岡村さんまだ来てますか。はい、では紹介できなかった悩みのメールをご紹介します。はいはい、熊本県のラジオネームくりちゃんさん、16歳からのメールです。うん、竹山さん、私は最近お父さんのことが嫌いです。うん、何もかもが嫌いで悩んでいます。うん、話すこと、父の後にお風呂に入ること、うん、一番は触られることです。うん、手とかいろんなところを触られるのでやめてよと言うんですが、うんうん、全然ダメで、うん、本当悩んでいます。うん、竹山さん、どうしたらいいのでしょうか。よろしくお願いします。ちなみに岡村さんも10代の頃はお父さんに対してそんな感情ありました？いや、全然ないですね。なかった。うち家族仲いいので。おお、はい、そうか。でもね、今悩みくれた名前なんだっけ？クリちゃんさん。クリちゃんさん。はい。クリちゃんにちょっと言いたいのは、そんな時期なのよ、10代って。男の人がね、気持ち悪いとか、うわ、不潔ってこう思う時期なの。でも、絶対的にクリちゃん忘れちゃダメなのは、お父さんはね、君のことをね、大好きだしね、君のことをね、娘としてものすごくね、愛してるわけ。だからそこは誤解したためよ。何かあったらお父さんは自分の命と引き換えでも君のことを多分守れるよということをクリちゃんは常に心の中では思っといた方がいい。そのお父さんの後のお風呂入りたくないとかね、そういうのは分かる。それはね、なぜかって君がどんどんね大人になって生きよるからよ。大人になって生きよるし、君がね女になってってんのよ。だからやっぱりそういう身近なね異性をね、そのちょっと意識するような年頃なのよね。それは将来的にどんどんそういうのはなくなってくるから、今はそういう風に感じるけども、そこですごく悩むこともない。君は大人になってる証拠なんで。ただ忘れちゃいけないのは、お父さんは絶対君のことを本当に君が思ってるね10倍いやもう100倍以上にね君のことをね愛してるから、それは間違いないですから、そこだけは忘れないように、してください。あとあんまりお父さんに嫌い嫌い言うとお父さんも悲しむからね、そこも嫌いと思ってもまあ、ちょっと我慢して手だけ触らせてやろうかなとかそんな思った方がいいよ。間違いなくそういうね不純な気持ちじゃないんです。娘として愛してるから、赤ちゃんとかを抱っこしたいでしょ。それと一緒の気持ちなんです。お父さんにとっては君はね赤ちゃんのまま生まれた時の可愛いなと思うそのままなのよ。それはでもいい環境ですよ。お父さんがそうやってスキンシップを取ってくるっていうのはお前幸せなことよ、クリちゃん。だからそんなに嫌わないようにしながらお父さんと付き合ってください。お願いします。もう一つ行きましょうか。もう一つ、はい、続いてのお悩みです。はい、ラジオネームトムキュア1134さんからです。うん、いつもポッドキャストで楽しく聞かせていただいています。はいはい、ありがとう。さて今回は深刻な悩みを教祖竹山が解決してくださるとのことでメールしました。うん、私は33歳、うん、今セックスレスで悩んでいます。うん、結婚7年目、うん、子供が2人という家庭状況です。うんうん、去年から拒否されるようになり、うん、ちなみに去年は4回、うん、今年に至っては また1回もまぐわっていません。うん、特に思い当たる理由もなく困惑しています。妻の不倫は客観的に見てないでしょう。うん、誘っても疲れるとか、うん、口だけならいいとか言われてしまいます。うん、最近ではもう誘うことも面倒くさくなり、うん、G で済ませています。うん、セックスレスになってからは会話も減り雰囲気も険悪になってきています。うん、最近では妻のことを憎く思うようにもなってきています。教祖に解決していただきたいのはセックスレスの現状を打開する方法です。なるほど。子供がもう2人もいますか。33歳ということで、まあでも年齢とか考えたらやっぱりそれだけ子供2人いて長く奥さんとね暮らしてるとやっぱそういう時期にはなると思うけどね。一番初めにさ、多分奥さんとさ出会ってさ恋愛始めた頃ってさ、多分あなたもやっぱちょっと違かったと思うのよね。やっぱもっとこうときめいてたと思うわけ。そしてやっぱ奥さんに気に入られるようにいろんなことを、まあ、例えばカッコつけたりとかさ、サービスしたりとかいろんなことしてたと思うわけ。ちょっとそういうのがなくなってる可能性はないかなって思うんですけど、いかがですかね。ちょっともう一回昔の出会った頃の恋愛始めたばっかりの時に戻ってみて、改めて新鮮な気持ちに戻ってみてやり直してみるっていうのも、いいんじゃないかな。うちもね、15年もう付き合い始めてもう16年目ぐらいになって、一緒住み始めて6年ぐらいになるんですけども、結構セックスですよ正直うちも子供とかいませんけども、結構俺もセックスレスやから、結構みんな周りそうと思うよ。俺のね、同じ土地の同級生の友達の夫婦とか、あと周りの俺の知り合いとかもね、結構セックスレスよ
だから必要なのはさ、たまに2人で出かけるとか、例えば子供を実家に預けて出かけるとかさ、そして付き合った頃の気持ちを2人でもう一回取り戻すとかさ、そういうこともいいんじゃないでしょうか。それがたまに可愛くね、朝今夜どうみたいなことを言って、2人でテンション上げるようなことを持っていくっていうのもどうでしょうか。セックスしないから妻のことが憎いとかいうのはあんま良くないんじゃないかな。もうそういう時期でもないや、なんかセックスだけが2人をつなぐ、ね、パイプじゃないんで、だからその憎いみたいなのはどうかな。そういう感情を決して、ね、もう一回自分も悪いんじゃないかと思って、自分にも非があるんじゃないかということを思ってみるのはいかがでしょうか。まあ、うまく説明ができなくてごめんなさい。ちなみにですね、もしもし繋がるかな、はい、スタジオと、あ、岡村さんなんか悩みないの？あ、私の悩みですか、うん、私の悩みは、あ、全然恋愛が続かないんですね。もう1年以上続いたことがないんです今まで。ないの？岡村さんって今いくつ？23です。23年間で1年以上付き合った人いないの？はい、いないんですよ。うわ、それなんで、自分はなんでだと思ってる？なんかちょっと嫌なとこが見えちゃうと、うん、すぐ冷めちゃうんですよ。例えばさ、男の人のどういうとこが嫌なの？もうなんか今日着てきた服が嫌だとかでも嫌になっちゃうんです。なんじゃお前。ああ、そういう細かいとこが気になるわけだ。なんか細かいところがこう重なっていくとすぐ冷めちゃって、でさらに今までの彼よりいい彼じゃなきゃ付き合えないと思うから、もうなんか次彼ができるかどうかみたいな。はあ、それはでも最終的にはもう仙人みたいな人に惚れるんでしょうね。どうすればいいんでしょうね。それはだからやっぱりあれじゃないの、自分でちょっとさ、いやだから基本的にはさ、本気で愛してないんじゃないの、今までの恋愛で。本当に好きな人ができたことがないんでしょうかね。うん、そうかもしれないよね。これからでもできんじゃないの？どうでしょう、ね、例えばさ、はい、まあ、俺とね、はい、付き合うことになったらどうする？例えば俺はどうなの、岡村さん的に。はい、俺はどうなのよ。岡村さん的に。いや、竹山さんもずっと付き合ってる方いらっしゃるじゃないですか。いや、例えばいなかったとしたらよ。そんなんもうめんどくさいこと言うなよ。例えば。いや、もう今日見直しました、びっくりしました。いや、今日見直したとしても、その、はい、俺のほら風貌とかさ、そういうのも全部、まあ、見たことあるでしょ。はい。だからどうなの？はい。いや、はいじゃなくて、で俺はタイプなのかどうか、どうなのかっていうのを聞いてるんだよ。あ、そうですか。はい。どうなの？いや、でもあんまり関係ないですよ。あ、見た目とか関係ないんだ。はい。お前だけちょっとのことが気になるって言おうとやないか。でもそれはなんて言うんだろう、この人がいいなと思った中でこう幻滅していっちゃうっていう、付き合っていくと。なるほど、とね。はい。よくわかんないですけども。岡村さん新人なの？あ、2年目になりました。2年目のアナウンサーさん、青木アナと同期です。ああ、ゆうこりんと。はい。ああ、なるほど。これから TBS のアナウンサーさんで僕結構仲良くさせていただいてるんで、はい、結構どっかで現場でお会いすることもあると思いますが、はい、ぜひよろしくお願いいたします。今後とも末永くよろしくお願いします。はい。あとなんか最後に1枚だけちょっと読もうっていうメールがあるらしいんで。はい。うん、ある？そっちに。こちらご紹介いたします。ラジオネーム花さんからです。はいはい。僕は29歳のニートです。うん、僕は借金が150万円くらいあります。うん、今は返す当てもありません。うん、またやりたい仕事もありません。うん、僕は将来の目標がなく、うん、これから何を目標に生きていけばいいのか分かりません。うん、毎日が苦しくてたまりません。うん、助けてくださいというメールです。おお、簡単な話でさ、お前まず借金返せよ。150万。俺ね、最大の時はね、400万ありましたけども、150万はね、普通にアルバイトで返せるぞ。真剣に返そうと思えば。それも、短期間で150万は返せるんで、やる気ありませんじゃねえよ、お前。借金ってお前、間違っちゃいけねえのはね、人から金借りてるからな。よくね、今、そういうよくマスコミとかでさ、いろいろほら、いろんなね、お金貸すところの問題とかいろいろあったりして、その時に、これあくまでも俺の個人的な意見を言うね。何ほら、あそこの取り立てがきつかったとか、あそこもひどい、あんな会社とは思わなかったってね、なんかそうやって偉そうにこう出てきてる人いますけども、顔隠したり音声隠したりして、ちょっと待てと、お前その前に金借り取るやないかと。で、取り立てきつかったっていうのも、お前が解散からきつくなるんやろうかと、お前返す時約束したやろうかということなのよ。
だからお前あの今メールくれたね、お前は150万あってやる気もしませんなんて言うと、お前バカかと先に人から借りた金は返せとりあえずということが、俺が400万の借金を作って裁判所にお世話になってね、俺はあの破産じゃなくて、申し立てっていう制度をやって、借りたお金は全部が返すという制度にのっとって返したんですけども、それでも俺はちょっと借りた人との約束は破ったということになるからね。だからそれは、借りたお金は必ず返すというのはそれ基本なんで、何もやる気起きませんじゃなくて、働けよお前とりあえず、それしかねえよ。150万なんかお前すぐ返せるよ、本気で働けば。経験で言うとね、200万まではまだね計算がつきます。200万越してくると怪しくなってね、借金が250万越し出すとね、もうねどうでもよくなります150万なんて全然計算がつく金やから、絶対返せ、頼むな、頼むなって俺が頼む必要ないよ、働けお前とりあえず以上、そういうことです。なということで、青木アナって言うとしたらごめんね、岡村アナ。岡村です、ごめん、間違っちゃった岡村アナありがとうございました、はい、ありがとうございました。深夜遅くに今日は、あれまたあのできたらあのうちの生ダメラジオの担当アナになって日々来てください。はい、ぜひお願いします。よろしくお願いします。またあの TBS で会った際にも、また改めてご挨拶いたします。はい、ご挨拶に伺います。ありがとう、今日ははい本当にありがとうございました。お疲れ様でした。お疲れ様です。さあということで、岡村アナにも協力してもらって、ポッドキャスティングの方の生ダメラジオも終わりました。ということで来週はですね、ワールドカップ日本対ブラジル戦があるということで、これはね今の段階では分からんけど、日本がクロアチアに勝ったらこれまたブラジル戦盛り上がるわけですよね。まあクロアチアにもし日本が負けたとしても、まあ、ブラジル戦はちょっと見たかったりもするでしょう。ということでこの生ダメラジオ40分間だけの生放送になります。特にメールの募集は、こういうの送ってくれってのはしてないんで、なんか送りたいことあったら人に送ってください、お願いします。ということで今日は終わりましょうか、そろそろ。ということでカンニング竹山生ダメラジオポッドキャスティングでした。さよなら。